両親を失い、田舎で二人暮らしの姉妹。私たちは巨大な牢獄に収容されてんの。出た、葵の中二リリック。なんとでも言えし。二人の前に現れたのは姉のかつての恋人真野。そして真野、13年前から来たもう一人の彼。全然こっからだぜ。お前目ん玉にほくろあんのな。俺と一緒。夢は叶えたら一応。真之介君にとっては凱旋公演ですからね。その真野が好きと。好きさ、悪いか。いや悪いなんて誰も。悪いんだ、ダメなんだよ。茜はずっと一人だったんだ。ずっと一緒にいたい。絶対一緒なんだから。その年でもったいつけんなよ。がっかりさせないで。ダッセーダッセーダッセー、将来お前みたいなやつに。ダメ、それじゃ真野がいなくなっちゃう。行くぞ青。私は真野が好きだけど、茜も大好きなんだ。待ってろよ茜。過去と現在をつなぐ切なくて不思議な二度目の初恋。泣いて泣いし。胃の中の蛙は大海を知らず、されど空の青さを知る。